ーニング終了です。スカイくん今日も最高に良かったよ。ありがとうございます。スカイくんは本当歌うと人が変わったようだよね。そうですか。うん。逆を言えば歌ってない時は超普通。どこにでもいる高校生って感じ。まあ、その通りなんで。明日も学校？はい。いいな。一緒だいや、全然です。なんだよ。彼女は？いや、いません。好きな人はいるでしょ。まあ。いいじゃん。人気者なんだからすぐ付き合えるでしょ。いやいや、無理です。それに僕がスカイだってことは学校のみんなも知らないので。友達にも言ってないの？はい。なんだよ。言えばいいのに。俺だったら自分で言いふらすけどな。音楽だけで評価されたいんで。今の若い子はしっかりしてるね。嘘ねめぐ何？ネクストサウナせいや女王アリと熱愛だって。マジショックなんだけど。ゆきせいや好きなのにね。しかも相手女王アリか。仕方ないじゃん。せいやも人間なんだし。でも相手アリだよ。アリが好きな人間なんだよ。そっか。